快晴、美しいコース、久しぶりの仲間とツーサムでのラウンド、手には双方こだわりのセッティングのマジェスティロイヤル LV、 ティーオフ、リラックスした優雅なラウンドが始まる。この重さでパーンと弾く感じがいいね。力強いですね、しなって本当に弾ける感じだよ。これ本当振り切れる。いやー飛んでます。ボール初速を上げて飛ばす新しい飛び重視のドライバー、理想的な弾道で飛ばすための最適な重心設計、2人のボールは共に飛んでいる。気持ちいいよこれ、本当にボールがこうなんか糸引くようだもんね。スイング軌道が安定し気持ちよく振り抜ける。マジェスティロイヤル LV で変わる景色、全てを凌駕する圧倒的な飛距離性能、充実の時を共に味わう。ゆったりと時が流れていく。結構飛ぶようになったんじゃない？ありがとうございます。そのオーバースペックでタフじゃなくって、うん、本当に自分にフィットしてこう自分を引き出してくれてっていうクラブにこうやって出会うと、俺はやっぱりどんどんゴルフが楽しくなるよね。楽しくなりますね、うん、ラウンド後、青空と気持ちよい緑の中での語らいも楽しみの一つ。傍らにはお気に入りのクラブ、躍動的な時を過ごし豊かさに彩られた人生を楽しむ時を共に共感するために、心地よいフィールドで飛びにこだわるという選択。マジェスティブランドを手にする充実のゴルフライフ、新飛びの王者誕生、マジェスティロイヤル LV。今回のマジェスティロイヤル LV シリーズですけれども、最大の飛距離を引き出せるコンセプトになっています。本当にこうヘッドがしっかりと効いていて、そして軽量のこの長尺シャフト、本当にバランスよく、満振りしても本当にスケアに気持ちよくヘッドが返ってきてくれます。今までにないパワーが出せる、本当に思いがけない飛距離が埋めるクラブなんです。このロイヤル LV シリーズの特性を最大に引き出すためには手元だけのスイングじゃダメなんですね。このグリップとシャフト、ヘッド全体で一番大きな円弧を描きたいです。ですからこうスイングのコツとしては、フェース面でシャフトの面でグリップで同じだけのこう空気抵抗を感じるぐらいしっかりとグリップも大きく動かして腕も大きく振ってスイングするといいと思います。ですからスイングした時にインパクトで右手を離して左手だけでこう振り切っていくように練習をすると、この一番早くスケアに思いっきり振れるスイングができるようになります。そうすると全体のこの総重量は軽いんだけれども、このヘッドと非常にこうバランスの取れた重量バランスのいいこの軽量長尺シャフトが生かされて最大のスピードのスイングができるようになるわけですね。ですから本当にこうクラブを信じて思い切って振っていきましょう。未知の飛距離への挑戦、丹精込めて作り出す珠玉の一品、職人がこだわり抜いて作り出したマジェスティテクノロジー、複雑に絡み合う多くの要素のメリットを促進しデメリットを排除した最大の飛距離を得るための設計手法。このドライバーの最大の特徴は 46.5 インチという長尺のクラブ長さにあります。ヘッドスピードが上がる、そして初速が上がって飛距離が出るというところを最適化してクラブ全体の重量バランスを設計しております。ボール初速を上げて飛ばす軽量クラブ
重量ヘッド長めシャフトの新飛び重視ドライバー。今回採用しているヘッドの構造はトリプルユニット構造というマジェスティ専用の構造を取っております。フェース、クラウン、ネック、こちらについては比重の軽いチタンを使っております。そしてこちらソールの部分につきましては比重の重いチタンを使っております。重心が非常に低くなってバックスピンが抑えられた理想な弾道が得られる結果につながります。革新のトリプルユニット構造のヘッドは理想的な弾道で飛ばすための最適な重心設計。シャフトが手元から先端まで全体にわたってしなやかにしなる、当社では全体しなりというふうに呼んでいるような剛性分布の設計になっております。全体にトルクを絞りスムーズなスイングができるようになり振りやすいというフィーリングにつながることになります。全体しなりトルク抑えめの新シャフトでスイング軌道が安定し気持ちよく振り抜ける。打てる長尺です。何しろ飛ばしたい、飛距離が欲しいという方はぜひお試しいただきたいと思います。マジェスティロイヤル LV、 すべてのゴルファーの夢、圧倒的な飛距離性能を実現する。アイアンにも飛距離を。マジェスティが代々受け継ぐ反発性能に優れたボックス構造ヘッドとタフェストマレージングフェイス。ロングバンテは優しさを極めた革新的なハイブリッド構造。ミドル・ショートバンテは伝統的なノーマルフォルムを採用。一発も安定も飛ばす力もプレミアム。マジェスティロイヤル LV シリーズ誕生。マジェスティのある風景は人生に彩りを与える。マジェスティオーナーズクラブ。マジェスティのオーナーだけに与えられる特別なクラブライフ。オーナーとマルマ、そしてオーナー同士のプレミアムな交流。実はね、他のクラブに比べてね、飛距離が出るということ、私は飛距離が出るから使っていると。ちょっと高いけどその分飛距離が出るとそういうこと、ね、いいクラブですよね、やっぱね。いろんな人と回れて結構楽しく毎回やらせてもらうので、近くに会うときは参加するようにさせてもらうと思うんですけど、会えるのが楽しみになるので、それがあるからマジェスティをやめられない。まさにやっぱり第二の人生がね、マルマンによってね、僕らが生き返ったような気持ちになってますよ。もう本当にオーナーズクラブの楽しみ方を知ることはマジェスティを持つ喜びを揺るぎないものにする。心地よいフィールドで気持ちよく飛ばす喜び。一発も安定も飛ばす力もプレミアム。新飛びの王者誕生。マジェスティロイヤル LV。